セジロスカンクは食肉目スカンクかスカンク族に属する種の名称。スカンク家に属する他の種と同様に肛門の両脇に終戦を有しており、敵に対して強い悪臭を放つ分泌液を紛失することで知られる。同族に分類されるシマスカンクと比較すると姿はよく似ているが、セジロスカンクは首上部にフードのようなふさふさした特徴的な首毛を持っており、 英名のフーデットスカンクは、これが由来となっている。また、学名のマクロユーラはギリシャ語で、長い尻尾という意味があり、その名前が示す通り小柄な体の割に長い尻尾を持つ。体長が 19.5cm から 29.5cm で、あるのに対して、尻尾の長さは 35.7cm から 40.0cm にまで至る。 体重は 0.4kg から 2kg 程度である。スカンク科の中では、マダラスカンクと同じく小型の部類に入る。セジロスカンクの毛皮の色のパターンは、黒を基調として2本の細く白い縞模様が入ったもの、背全体が白で覆われたものの2種類が存在する。メキシコや中央アメリカの国々で見ることができる。かつては、アメリカ合衆国南西部でも多数確認されていたが、 近年この地域で見られることは稀である。セジロスカンクは主に砂漠地帯で生息している。雑食性に分類されるが、うちはサボテンなどの装飾を好む傾向にある。その他昆虫類や鳥の卵、小型の脊椎動物も食べる。ありがとうございます。